2013年2月23日、寒風吹きすさぶ東京の中心地で寒さにめげず多くの韓流ファンが足を運ぶイベントが開かれました。開演前からご覧の熱気。ファンのお目当てのその人とは、ついに待ちに待ったスターが到着。すらりとしたスタイルに甘いマスク、今をときめくイケメン韓流スター、チチャンウク。2011年の初の主演ドラマ「笑ってトンヘ」で一躍脚光を浴び、続くペクドンスでは初の時代劇、そしてアクションに挑戦。さらに僕らのイケメン青果店では夢に向かって生きるまっすぐな若者を演じ、多くのファンの心をつかみました。최고로 멋진 야채 장사가 되겠다는 꿈에 미쳐 사는 놈이니까요. そして主演最新作「青のピアニスト」。この作品ではこれまで演じてきた純情な青年とは一転、卑屈で影のある主人公を演じ、演技の幅を広げました。また近年舞台での活躍も目覚ましく、歌と演技で多くのファンを魅了しています。そのチチャンウクの日本初となるファンミーティングが満を持して開催。東京で行われたこの公演のチケットはソールドアウト。さらに東京の追加公演まで完売と、まさに期待度満点のステージ。開演前入念にリハーサルを行うチチャンウクをカメラがキャッチ。このキーで、このキーです。なんでよなんでよ。時折笑いは見せるものの、終始表情は真剣そのもの。まさにイベントのタイトル通り、全てが初めて尽くしのこの公演では、どんな風に楽しんだらよいのかということで本人を直撃。 글쎄요, 그냥 정말로 부담 없이 편하게 즐겨주셨으면 좋겠어요. 아, 지창욱이라는 사람이 어떤 작품을 했고 이런 배우구나, 또 이런 사람이구나, 노래도 하네, 이런 노래를 불렀구나, 이렇게 좀 저를 일단은 좀 많이 소개시켜드리고 싶어요. 그러면서 저란 사람은 이런 사람입니다, 앞으로 잘 부탁드립니다, 뭐 이렇게 좀 소개를 해드리고 싶어서 그냥 편하게 그냥 봐주셨으면 좋겠습니다.緊張の面持ちで控え室を出て会場に向かうチチャンウク。チチャンウクにとっても日本のファンにとっても、今まさに新たな時を迎えようとしています。 일본에서 첫 팬미팅이에요. 그래서 너무 긴장되기도 하고요, 너무 설레이기도 하고, 그래서 사실 되게 기대를 많이 하고 왔는데 그 기대만큼 좀 재밌게 같이 즐기는 시간이 됐으면 하는 바람입니다. 어쩌면 기다릴지도 몰라, 어쩌면 그 자리일지도 몰라. 온종일 네 생각에 바보가 되어도 더 잘 알아갈 수 있을까, 그 숱한 그리움 알잖아. 내겐 너무 소중한 너란 걸 너도 잘 알잖아.
없어 정말 아파도 네 생각뿐인 나는 뒷모습 익숙해질지라도 웃으며 세상이 온통 따뜻해지는 너랑 온도에 녹아 오늘도 알잖아 내겐 너무 소중한 너란 걸 너도 잘 알잖아 그리워 보고 있어도 또 그리워 눈을 깜빡일 수조차 없어 정말 멀쩡히 살아도 채워지지 않아 너란 사람이 내겐 그래 언제나 기다릴지도 알잖아 내가 사는 이유 너란 걸 너도 너무 잘 알잖아 사랑해 내겐 어쩔 수 없는 그리움 너란 세상을 잊을 수 없어 난 없어 정말 곤디곤이 미나상 곤니치와 치차오크 데스よろしくお願いしますいやまさかのコンニコンニでびっくりしましたけれどもね、まずはイケメン聖火店のエンド曲「君のぬくもり」でスタートしました。改めてご紹介いたします。チチャンウクさんに大きな拍手をお願いいたします。いやーイケメンですね、モシッターの声が飛んでおりますけども、このねステージの雰囲気にぴったりな、はい、このイーノホールも高貴なホールで、今日いらっしゃるお客さんも随分高貴な方ばかりですけれども、本当にありがとうございます。よろしくお願いいたします。いよいよスタートでございます。チチャンウクスペシャルファンミーティングファーストタッチインジャパン、お待たせいたしました。今日は最後まで十分に皆さん楽しんでいってください。本日司会進行古谷正之が務めます。よろしくお願いいたします。はい、いいです。後ほどチチャンウクさんにその声援あげてください。ありがとうございます。では改めましてチチャンウクさんに一言ご挨拶をお願いいたします。네, 너무 좋습니다. 이렇게 제 일본 첫 팬미팅을 이렇게 여러분들과 함께 할 수 있어서 너무나 지금 행복합니다. 네. とっても気分がいいです。僕の日本での初めてのファンミーティングを皆様と一緒に過ごすことができてとっても幸せです。はい、まさに今日いらっしゃる皆さんは歴史の目撃者ですからね。最後までよろしくお願いいたします。はい。さあ今日はですね、チチャンウクファーストタッチということで、彼の代名詞的な作品でございますドラマ「笑ってトンヘ」、お好きな方多いでしょう。そして「ペットンス」、そして僕のイケメン聖火店、この3つのドラマをチチャンウクさんと共に振り返りながらいろんなお話を聞いていきたいと思います。皆さんこの3つのドラマのうち一番影響を受けた、チチャンウク病にかかったきっかけは何だったんでしょうかね。トンヘの人は
はい手だとね微妙でわかんないんですよ。ちょっと拍手でお願いします。あ、トンヘイですか。じゃあペットンスはイケメン青果店なんでもいいんじゃないですかこれね。全部一緒、全部だそうですね。全部だそうですけれども、ちなみに日本は今回、ファンミーティングは初めてということですけれども、公式的な訪問以外には何回目なんですか？ 지금 한 3, 4번째 정도 된 것 같습니다. 네. 今回で3回から4回目ぐらいの来日になると思います。そうすると旅行でいらっしゃったということですか？ 그렇죠. 처음 왔을 때는 사실 도쿄에 뭐 잡지 촬영 뭐 일 때문에 인터뷰 때문에 왔었고요. 두 번째는 네, 여행 때문에 오사카 쪽에 고베. 大阪神戸、네. 와규. 和牛、大阪神戸和牛、多分韓国語わからない人はよくわからない旅行に来てらっしゃるね。神戸牛をね食べられたということでしょうかね。そうですか。旅行でねもう 3,4 回ほど来ていらっしゃるということですけれども、その大阪に来たっていうのはいつぐらいなんですか？その神戸に来たっていうのは。マイクありますけれどももう大丈夫ですよ。これがファーストファンミーティングですよ。これファーストタッチですから。제가 좀 서툴렀네요. すいません、ぎこちなかったですね。先になったというふうに思います。すいません、その前にですね、けんちゃなですよ。もう今回で日本に来たのは3回から4回ぐらいだと思うんですけれども、一番最初に仕事のために日本に来た時、東京に来た時というのは雑誌のインタビューの時に来たんですね。でその後2回目に来た時はもう完全にプライベートの旅行で参りました。でその時には大阪ですとか神戸に行きまして和牛を食べたりとかしました。ということですが、ね、やっぱりファーストファンミーティングですから、喉の渇きもね多分いつになくじゃないかなと思いますけれども。네, 긴장되네요. 緊張しますね。そうすると大阪とか、それから今神戸のお話も出てましたけれども、これからもし日本に来てやってみたいことがあればどんなことにチャレンジしてみたいですか？今通訳さんから네, 사실 일본에서 전 좀 쉬고 싶어요. 여행, 관광도 하고 싶고요. 여행도 하고 싶고 맛있는 라멘도 먹고 싶고요. 네, 라멘. 네. 그리고 제 먹는 걸 되게 좋아해서 음식들도 좀 많이 먹고 싶고요. 네, 그런 바람이. 근데 항상 올 때마다 뭔가 이렇게 좀 바쁘게 하다 보니까 조금 돌아갈 때는 항상 너무 아쉬운 것 같아요. さあ、それではですね、いよいよこれからですね、その出演作品についてお話を聞いていきたいと思いますが、今日はなんとゲストの方にお越しいただいております。韓流のドラマ映画といえばこの方ではないでしょうか。田代千佳代さんをゲストに迎えてお話をいろいろと聞いていきたいと思います。田代さん、よろしくお願いします。どうぞ。はい。改めてご紹介いたします。田代千佳代さんです。大きな拍手をお願いいたします。はい、こんにちは。韓国エンターテインメントナビゲーターの田代千佳代です。よろしくお願いいたします。じゃあどうぞお座りください。はい。田代さんと言いますと、もう韓国ドラマ映画に関してはですね、もうこの人を置いてもう右に出る人はいないと言われるほどのコメンテーターとして知られておりますけれども、さあ今日は田代さんにですね、チチャンウクさんの人として俳優としての魅力はもちろん、そのドラマを通じての魅力もいろいろとご紹介いただきたいなと思っております。ということで、チチャンウクさん、準備はよろしいでしょうか？ 네, 어제부터 준비가 다 돼 있는. はい、準備は昨日からしています。準備昨日からしてる割にはすっごい時差があったんですけども、大丈夫ですよね？大丈夫ですよね？はい、大丈夫ですよね？びっくりしました。マイクもね、自然とこう口の元に来るようになりましたし。さあ、それでは参りたいと思います。ではまずは田代さん、笑ってどへんから、はい、そうですね。行きましょうか。簡単なダイジェストをご用意しておりますので、一緒に見てまいりましょう。ご覧ください。どうぞ。アメリカで生まれた青年トンヘは結婚の約束を交わした恋人に会うため韓国へ帰国する。しかしそこで彼を待っていたのは、 더 이상 난 동희 씨 사랑하지 않아. 運命に翻弄されながらも幸せな家庭を夢見て奮闘する青年をドラマ初主演の
チチャンウクが熱演。瞬間最高視聴率は 51.4% を記録。 우리 동해가 웃으면 난 힘들게. 2011年ホームドラマの最高傑作が「笑ってトンヘイ」なのです。はい、もう改めて映像を見ているだけでね、もう胸がキューンとする瞬間が何度かあって、もうすでにこう涙拭ってた方もいらっしゃいましたけど、そうですか。涙じゃなかったんですか、あれ。ここについての撮ってただけですか。何人かいらっしゃいましたけれども、チチャンウクさん、この「笑ってトンヘイ」、チチャンウクさんにとってはどんなドラマになりましたか？ 제 첫 주연 드라마이기도 했고요. 너무나도 저한테 있어서는 감사한 드라마였던 것 같아요. 사실 너무나도 좋았던 드라마였고, 그리고 사랑을 많이 받았던 드라마가 아니었나. 네. 今チチャンウクさんと目が合ったんですけど、吸い込まれそうな目してるんですよ。あのね、キラキラしてるの目が、キラキラしてますそう、よね。自分専用のアイキャッチ持ってますぐらいな、そのぐらいの目をしてるんですよ。本当に僕、男ですけど吸い込まれるかと思って、嫌だとか言わないでくださいよ。大丈夫ですからね、ここにいますから大丈夫ですよ。はい。でも初主演ってどういうきっかけでキャスティングされたんですか？ 사실 드라마 신업을 봤을 때 너무나도 훌륭한 드라마였고, 너무나도 관심이 갔던 드라마였던 것 같아요. 그래서 제가 좀 욕심이 나서 오디션을 정말 여러 번 봤었던 것 같아요. 그래서 여러 번 미팅 끝에 이렇게 선정이 되지 않았나. 네. ということで最高視聴率は 45.4% を記録というね、国民的ドラマとなったわけなんですが、Hey Carl, Nice to meet you. バカですね僕ね。すみません。でね、このドラマ、多くの方がかなりイライラしながら見たと思うんですよ。もうね、この元婚約者のセワという女子アナウンサーがもう悪事をやるわけですね。それを一つ一つこう耐えてこらえて頑張って乗り越えていくわけなんですが、それ大変だったんじゃないかなと思って。していて、どうでしたか？ 일단 참는 게 너무 힘들었어요. まずですね、耐えるのは本当に大変でした。 근데 동해라는 친구는 사실 정말로 너무나도 착하고 바르고 건강한 그런 청년이에요. 그래서 20대에 그런 건강한 청년의 표본이 아닐까 이런 생각을 하면서 연기를 했었는데, 사실 괴롭힘을 많이 당하고 항상 참아내고 이겨내고 이런 모습들을 보면서 저도 사실 왜 굳이 이렇게까지 참아낼까 이런 생각도 들 때가 있었던 것 같아요. 근데 사실 동해라는 친구는 충분히 그럴 수 있는 친구였기 때문에 그냥 최대한 이해하려고 노력을 하지 않았나 싶습니다. ということでね、やはり田代さんが思っていた通りに大変だった部分もあったということなんですけども、ではですね、この「笑ってトンヘイ」、チチャンウクさんにとって一体どんな思いの込められたドラマだったのか、こちらのスケッチブックに一言でお書きいただければ幸いでございます。また一言でっていうのはちょっと難しいかもしれませんけれども、まあでもね、多分書いてくれるでしょう。どんな字を書くのかちょっと楽しみなんですけど。もしかして田代さん字フェチですか？いや、字には性格が現れるってよく言われますもんね。確かに。さあどんな。なんてまたプレッシャーをかけちゃったりして。ちょっとプレッシャーに感じますね。もう本当にね、笑ってトンヘイっていうだけあって、いつ本当に笑ってくれるのかしらトンヘイと思いながら見てたわけですよね。早速書いていただきました。では小泉師匠お願いします。どうぞ。ちっちゃいですね。でも綺麗な字。いや綺麗なんですけど、またすごいスペースいっぱいありますけど。責任感。はい。というふうに書いてありますけれども、はい。じゃあこの一言に関して。글씨를 일단 너무 작게 쓴 거가 너무 후회가 되네요. とりあえずですね、字すごく小さく書いてしまったことを後悔しています。 네, 다 했을까요? 書き直しましょうか？大丈夫です、大丈夫です。 네, 동해라는 드라마, 웃어라 동해라는 드라마가 사실 제가 첫 주연이었던 드라마였고, 그리고 좀
그 첫 주연으로서 책임감을 굉장히 많이 느꼈던 드라마였던 것 같아요. 부담도 너무 많이 됐었고, 그래서 아마 그 이렇게 딱 세 글자 책임감으로 표현할 수 있지 않을까라는 생각에 이렇게 작게 써봤네요. お茶目ですよね。でもはいその主演をねやるにあたってチームワーク作りって主演ってとても大切じゃないですか。なんかこうちちゃん奥さんが心がけたこととか何か努力したことありますか？ 사실 처음에는 잘 몰랐었던 것 같아요. 아, 내가 주인공이었고, 일단 내가 잘해야 드라마가 잘 되지 않을까라는 생각에 굉장히 많이 굳어 있었고 얼어 있었던 것 같아요. 근데 드라마를 계속 하다 보니까 아, 드라마라는 작업이 나 혼자 하는 작업이 아니구나. 내 옆에는 선배님들도 계시고 동료들도 있었고 스태프들도 있었고 많은 사람과 함께 어우러져서 만들어가는 작업이 아닌가 이런 생각에 옆 사람을 좀 믿기 시작했던 것 같아요. 믿으면서 최대한 서로가 잘해서 이렇게 가는 게 팀워크가 아닌가. 서로가 믿으면 팀워크는 자연스럽게 따라오는 것 같아요. 그래서 나중에는 내 동료들이나 선배님들을 믿고 재밌게 열심히 작업했던 것 같아요. なるほどね。まあそういった背景の中でこのようないいドラマができたわけなんですが、さあ田代さん的にですね、はい、専門家としてそして視聴者目線で、はい、まあ当然お気に入りのシーンだったり、はい、それから心に残ってるシーンがあると思うんですけども、はい、それをちょっとね本筋とはちょっと外したところで選んでみました今回は。本筋とちょっと外しているところ、はい、158話から選んでみたんです。150ほとんど終わりですね。そうです。158話。こんなシーンがあったんですね。じゃあちょっと見てみましょうか。はい、じゃあちっちゃん奥さんも一緒に見てみましょう。はい、こちらです。どうぞ。これはちっちゃん奥さんどういったシーンなんでしょうか。158話ということなんですが。 네, 158회에서 네, 동해와 도진이 그러니까 제 동생인 거죠. 그 둘이서 되게 쌓여왔던 감정들을 저렇게 풀어가는 이제 거의 절정인 부분이에요. 그래서 이 장면이 끝나고 나서는 어느 정도 이제 서로의 감정이 정리가 되거든요. 네, 그 장면입니다. でね、なぜこれを選んだかというと、私がというよりですね、韓国ではもう終盤男女のラブラインよりもこの義理の兄弟のだんだんカップルラインが割と人気だったんですって。だんだんカップルライン。はいはいはい。でいい男2人が、水の滴る中で喧嘩をし、そしてこう思いをこう吐き出し合って仲良くなる、ここが割とたまらなかったらしいですよ。なるほど、はい、ということは、先ほどのちちゃん奥さんのその心の葛藤の部分はもちろんなんですが、濡れた男が2人で殴り合うここに一つのポイントもあると。そうです。でそのヒロインたちとのその女優さんとの絡み以上に、この男子同士のラインっていうのが支持を得たというふうにね、韓国では。それご存知でしたか、ご本人は。 아, 글쎄요. 일단 저 장면 촬영을 할 때 굉장히 추웠어요. 너무 추웠고, 되게 보시기에는 날씨도 너무 좋아 보이고 하지만 바람이 너무 차서 정말 고생하면서 찍었던 것 같아요. 그러니까 사실은 스케줄이 많이 안 나는 상황에서 실제로 동해에 가서 촬영을 했어요. 바닷가에까지 이렇게 가는 시간 다 쪼개가지고 가서 정말 힘들게 촬영을 했던 그 장면이었던 것 같아요. 그래서 더 인상이 깊고 그리고 또 더 많이 힘들었고요. 僕もよく学生時代海でびじょびじょになる仕事多かったんですけれどもものすごい重いんですよ、服が。大変だったと思いますよ。 옷도 정말 무거웠고요. 그리고 저기 수트인데 사실 싸우기가 굉장히 불편한 복장이에요. 그래서 실제로 옷도 되게 많이 찢어졌었어요. 大変な撮影だったと思いますけれども、でも本当に素晴らしい名シーンがこの他にもたくさんある素敵なドラマです。2011年度視聴率ナンバー1に輝きましたちちゃん奥さんの代表作となった笑ってトンヘ。
改めて今日のこの裏話を聞いてまた振り返ってみて楽しんでみるのもいいかもしれませんね。そうですね。はい。さあ、それでは続いて語っていただく作品はこちらでございます。まずは VTR ご覧いただきましょう。どうぞ。朝鮮時代に実在したと言われるイさんの護衛武官を主人公にした武教アクション時代劇「ペクドンス」。チチャンウクはこの作品で時代劇に初挑戦。果敢にアクションシーンにも挑みました。男たちの戦いの美学やその切ないロマンスに視聴者は引き込まれ、ドラマは大ヒットを飾りました。 넌 오늘 나한테 죽는다. はい、ということでペクドンスでございました。男の美学炸裂というドラマでございますけれども、このドラマ、チチャンクさんにとってはどんなドラマになりましたか？ 이 드라마는 힘든 드라마였었던 것 같아요. このドラマは大変なドラマでした。 정말로 한여름이었거든요. 너무나도 더운데 제가 입었던 복장들이 사실은 되게 두꺼워요. 너무나도 두꺼웠고 액션도 너무 많았었고 사실 내용도 너무 재밌었고 정말 멋있잖아요. 무사 얘기 뭐랄까 남자들의 액션 뭐 이런 걸로 딱 보기에는 너무나도 멋있고 흥미진진한데 정작 하는 저는 너무 힘들고 네 그래서 사실은 너무나도 백동수라는 작품도 너무나도 잘 됐었고 너무나도 좋았던 드라마였지만 너무 힘들었던 기억이 좀 많이 나는 것 같아요. じゃあそれ一言書いてもらった方がよくないですか？またそうですね。はい。じゃあこちらのドラマをですね、一言で今の話をまとめると。まとめるとどうしましょう。暑かったとか。どうまとめるかまた興味津々な感じですね。さあ字は大きくなるのかしら。しかし田代さん、このドラマね、そもそも予定されていた、話の数よりもそうですね、24話だったんですけど好評につき29話まで5話延長されたんですけど、もともとアクション活劇なので本当は男性受けする作品なんですけど、もうチシャオクさんのような美青年が出ていたからこそ乙女たちの心を掴んでですね、大好評だったんですよ、女性たちにも。今日ももうその乙女がこんなに来てますからね。そうですね、はい。早いですね。そう。じゃあポイズしよう。これどうぞ。ちょっと大きくなったかな。暑いって書いてあります。そうですね。暑い、やっぱり暑いですか。これは。はい。 사실 덥다라는 이 뜨거움이라는 단어 안에 덥다라는 그런 느낌도 있었고요. 정말 이 드라마가 정말 너무나도 뜨거울 정도로 액션도 너무 좋았고, 그리고 뭐 사실 남녀 간의 사랑도 있었고, 그런 복합적인 의미에서 뜨거운이라는 단어가 딱 맞는 것 같아서 썼어요. 네. 그리고 이 시점에서 제 글씨가 조금씩 커져가고 있다는 거, 네. 이 다음번엔 더 커질 수 있다는 거. ね、大阪の最後の公演どんだけ大きくなってるかね。楽しみですけどね、もうはみ出て見えなかったらどうしようかと思いますけども、しかしね、ちゃんと言葉でかけてあるところがすごいじゃないですか。本当に。おまけに衣装まで暑かったってことでね、違う意味の暑さもありましたけどもね。素晴らしいですね。はい。ここで田代千佳代さんがペクドンスの注目シーンをピックアップ。さてさて、気になるその内容は。はい、ご覧ください、どうぞ。これはですね、これチチャンさんから説明していただいた方がいいかしらね、どんなシーンか。 이 장면이 정말 말 그대로 뜨거운 장면이 아닐까 싶어요. 네, 이게 제가 사랑하는 여자가 등에 되게 짐이라고 해야죠. 운명인 건데 그 여자의 짐이라고 할 수 있는 문신을 달고 살아요. 그래서 그 문신이 없어져야 저 여자가 살아갈 수 있다. 그래서 사랑하는 제가 직접 그 불로 그 문신을 없애주겠다라고 하면서 그렇게 직접 이렇게 없애주는 장면인데, 여자도 아프고 제가 직접 이렇게 불로 지지는 저도 너무 가슴이 아팠던
정말 뜨거웠던 장면이 아닐까. 네. 本当にこう強き男の愛というのを感じさせる名場面ですよね。ですごいセリフが良かったんですよ。運命は変えられるって、そんなに重い運命が嫌ならそんなに振り払ってしまえばいいんだっていうところがすごい印象的だったんですけど、こういうこう名台詞とかいいセリフを言う時ってご本人的にやっぱこう気持ちが高揚したり、これいいなとかって思ったりするもんですか？ 정말로 울컥하는 대사였던 것 같아요. 운명은 바뀔 수 있고 네 스스로가 떨쳐버리면 된다라는 이 대사가 사실 너무나도 이 장면에 딱 어울렸고, 제가 연기하는 백동수라는 그 캐릭터에 딱 맞았던 그 대사였던 것 같아요. 사실 백동수의 운명도 백동수가 스스로 바꾼 거였고, 그래서 정말로 마음에 확 와닿는 그런 대사였던 것 같아요. 運命は変えられるってなかなかね、言えないですもんね。だって今日もしね、ちっちゃな奥さんが奥さんそっち運命は変えられるんですよって言われたら、あなたが変えてみたいな、そっちですか？今ちょっと感動モードになってたのに。あ、違いましたね。いや、田代さんが次の日本に行くいい流れを作ろうかなと思ったんですけども、はいはいはい、はい。じゃあ次はね、ちょっと本筋離れて。あ、わかりました。じゃあご覧ください。どうぞ。はいね、すいません。これはね、先ほどの愛する女性ですよね、さっきのシーンよりもずっと前のシーンなんですけど、なんかこうおもむろに脱ぎ始めて彼女にいい格好しようと思ってなんか無駄に脱いでるなって私なんか思った体見せなかったのかなとかね、ちょっと思っちゃって、これどういうことでこのシーンになったのかなって聞きたかったんですよ。なるほど。いきなり脱ぎましたもんね。そうなんですよ。なんか脈絡なくで。 네, 정말 사실 의미 없어요. 実際本当意味ないですよね。 저 장면이 정말 백동수란 인물을 설명해주기 정말 좋은 장면이었던 것 같아요. 뭐랄까. 저는 사실 저 장면을 보고 동수가 너무 귀엽다라고 생각을 했어요. 자기가 사랑하는 여자도 아니고 사실 그러니까 호감이 있는, 정말 그냥 자기가 좀 호감이 있고 잘 보이고 싶은 여자한테 괜히 춥다고 하니까 오버해서 옷을 다 벗어준 그런 장면이었는데, 동수 너무 귀여웠고요. 그리고 굉장히 촬영장에서도 민망했었던 장면이었던 것 같아요. でね、私ソロ薬局の息子たちを見た時に脱いでた時に普通の体だったので、いつの間にこんなにって思ったんですよね。チョコレートなのか。あれちょっといつ鍛えましたみたいな。これやっぱりこのシーンに合わせて鍛えられた部分あるんですか、ある程度。 사실은 이 장면을 위해서 만들었던 건 아니에요. 그래서 이거를 하기 전에 화보 촬영이 있었어요. 그 맨즈헬스라는 그 잡지 화보 촬영이었는데, 그것 때문에 사실 이렇게 정말 그때 힘들게 만들어 놨었는데, 그나마 저 장면 때까지 그나마 조금씩 유지를 하고 있었던 게 아닌가. 이 초콜릿腹筋でしたよね。本当に。もう拍手も起こってます。はいね。今はどういった感じですか。はい、ということでございます。じゃあ田代さんもう一本ありますね。はい、そうですね。はい、じゃあご覧いただきましょう。これね、びっくりしたシーンなんですけれども、ちょっと流れますか。やっぱこのドラマアクションがすごかったんですけれども、ちっちゃな奥さんすごい運動神経がいいというふうに聞いてはいたんですが、この場面を見ておっと思ったんですよ。ちょっとご覧ください。ここ。これ本人の顔ですよね。そうなんです。だからスローだからよく分かって。私今ね、たくさんその前にも出てきたので、てっきりスタントの人がやってるんだわと思って流して見てたら、ここでスローでご本人って思ってびっくりしたんです。 네, 제가 했었는데, 사실은 감독님께서 물어봤어요, 저한테. 뭐 할 수 있냐?
그래서 아, 네, 저 뒤로 이렇게 도는 거 할 수 있습니다. 그래, 해봐라. 또 해. 또 해. 또 해. 계속. 나중에는 너무 힘드니까 아, 이거 연기하면서 계속 돌고 저 장면은 거의 마지막 부분에 오케이가 됐던 장면이었는데 보시면 너무 힘들어서 도는 게 좀 버거워 보여요. 그래서 좀 많이 고생했었던 것 같아요. いやでもご自身がやってるっていうだけでそうもなんだから監督さんももうそのあれに応えるためにスローにして本人やってるんだよってちゃんと分からせたかなって思いましたねちゃんと引きの絵でねそうそうそう顔もちゃんと撮ってましたから、네, 제가 굳이 요청을 드렸습니다. 僕の方からお願いしたんです本当に 근데 저 때 이후로 다시는 제가 저런 걸 할 수 있다는 걸 밝히지 않아요. 너무 힘들어서. でもあの撮影以降ですね、僕は決して僕はバク転ができますということを言わないようにしました。本当に辛いから。いやでも素晴らしかったですね。続いてはチチャンウク主演のこちらのドラマ。一軒の青果店を巨大流通企業にまで成長させた実在の人物をモデルに、チチャンウクのラブと笑顔満載で送る青春サクセスストーリー、僕らのイケメン青果店。ドラマの見どころ、秘蔵トークなどこの後たっぷりと。 최고로 멋진 야채 장사가 되겠다는 꿈에 미쳐 사는 놈일까요? いやいいですね、でもこんなイケメンがね青果店なんてやったら僕もいちご2パック余計に買いますよ。フミヤさんが買ってどうするんですかおかしいですよね。等身大の若者を演じてるという点では演じやすい部分も当然あったかとは思うんですけども、やっぱりそのある意味起業家っていう点でとかね、そういう部分でご自身にとってこのドラマっていうのはその演じていてどんなところが面白く、そしてどんなところが難しかったですかね。 저랑 이 작품에서 같이 작업을 했던 배우분들이 거의 다 저랑 같은 또래였어요. 그래서 사실 현장 분위기가 너무나도 즐거웠고 항상 웃음이 끊이지 않았던 것 같아요. 그리고 다들 너무 친해서 뭐 정말 분위기만큼은 너무 좋았던 것 같고요. 그리고 힘들었던 점은 사실은 뭐 딱히 별로 없는데 이때가 너무 한겨울이라 굉장히 많이 추웠다는 거, 그거 말고는 예. さて先ほどね、はい楽しかったと現場ではいろいろね、こう同い年の近い年の人たちと演じることができたということでしたが、では今回のそのドラマの中で、撮影中の出来事でもいいですし、ご自身が一番楽しかったこと、これを一つだけ選んで、またこちらのスケッチブックにね、どれだけの大きさになるか分かりませんけれども書いていただきたいと思います。田代さんから見てこのドラマ、はいどんなところが魅力に映りましたか？やっぱりね、チチャンウクさんの今まで出た作品の中はラブが足りなかったんですね。ラブこう男同士のなんかこう話とか、はいなんかもう本当に生きていく上でのなんかこういろんな大変なことを克服していく役とか、そういった役が多かったんですけど、今回このイケメン青果店は一番やっぱりこうラブストーリー度が高いんですね。で女優さんとの絡みというのが一番多い。それだけチチャンウクさんの中で甘い部分が際立っている作品かなというふうに思いますね。なるほどね甘い色気というかね。はいさあ書き終わりました。なんて書いたんでしょうかね。では小泉師匠どうぞ。うわ大きくなりましたね。同僚、本業というふうに書いてありますけど、同僚ですか。はい、これはどういう意味なんでしょうか。はい、マイクが네, 이 작품을 하면서 사실 태양이, 그러니까 작품 안에서의 태양이도 장사를 하기 위해서 동료를 찾아요. 그리고 그 동료들과 함께 같이 꿈과 열정을 키워나가고, 그리고 저도 이 작품을 하면서 친구들을 많이 만났었던 것 같아요. 제 나이 또래 친구들, 그리고 정말 즐거운 친구들 많이 만났기 때문에 동료라고 생각합니다. ね、素敵なお話でしたが、さあ田代さんの中では、ラブ度というところで、今回も映像をピックアップしていただきましたが、はい、はい、ちょっと甘い、ちょっとこうドキドキするようなシーンをぜひご覧いただきたいとはい、思います。ご覧ください。どうぞ。このシーンもこの眼差しっていうか、このなんでしょうね、これ。
なんかこう口で表現するとすごい難しいんですよ。なんか一歩間違うとオラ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 じゃないですか、ね、そしてこれですよ。一泊置いてね、そう気を持たせておいて。でもビリヤードの演出いいですよね。ここも気を持たせるんだ、ほら。ね、たまらないですね。鼻にポッポですからね。この焼き芋が相当美味しかったらしいですよ。정말로 本当に最高でした。こういうシーンっていうのは若干アドリブもあるんですか？ 네, 이런 장면들은 거의 대본에 이 정도로 자세히는 안 나와 있고요. 다 애드립으로. はい、こういうシーンというのは台本上には具体的に書かれていなくってほとんどアドリブです。いやな、ほら色気があるでしょ、だってありますね。手の指の置き方どうです？ねえ、ほらきちんと置かないです、この中タオルでこうね。はい、田代さん面白いところに目がいきました。指確かにこうなってましたね。意識にされてました？すごい。 아니요, 의식까지는. いえ、意識まではしていませんでした無。意識な手なんだ。こうやって改めて見るとやっぱりちょっと恥ずかしいですか？ 네, 조금. はい、少し。こういうところもやっぱりイチャイチャしてみてっていうアドリブなんですか？ああ、聞きたいですね。 네, 다 애드립. 横顔が美しいこともね。なんかね、ダビデ像を見て感想言ってる人みたいな感じで、この横がいいですよね。これ本当キスシーン綺麗ですよね。このドラマはね、これまでのドラマでのキスシーンの少なさをこう払拭するかのようにラブシーンが多いんです。彼にとってね。はい。これそうするとチャンクさん的には待ってました俳優として待ってましたみたいなドラマなんですか？ 어느죠. 아, 근데 정말로, 그동안에 이 작품 전에 했던 것들은 이상하게도 사실 뭐 그렇게 막 멜로의 그런 것들이 진하지가 않았어요. 근데 이 작품에서는 그래도 좀, 멜로적인 부분이 좀 무게 있게 다뤄져서 사실은, 재밌었던 것 같아요. あとね、チチャンクさんというとすごくやっぱり笑顔が素敵なんですけど、特にこのドラマの中ではチチャンクさんのトレードマークでもある眩しそうに笑う笑顔、なんかね、この左のねちょっとくぼみがねポイントなんですけど、さんまた言ってますよ、そうなのよって。いやですよね。他の方にはないチチャンクさんだけの微笑みなんですけど、眩しそうに笑うのがキュンとくるんですよね。眩しそうに笑う左側のくぼみ、これご本人も分かってらっしゃいます？ 보조개라고 뭐 인디언 보조개라고 하거든요. 외에서는. 네, 그래서 여기에 네, 있습니다. 네. エクボっていうんでしょうかね、それがここにあります、根元に。いやー、僕ねさっきからこの照明すっごい眩しいんですけどもただね眩しいだけなんですよ。そうですね。ごめんなさい、古谷さんの笑顔にはキュンときたことないです。ないですよね。本当にね。さあ、それではですね、最後の、イケメン青果店の質問いきたいと思います。はい、じゃあお願いいたします。はい、すいません、お願いいたします。はい、ありがとうございます。確認だけされましたね。神奈川からお越しのともえさんです。吐く息が白くとても寒そうで撮影の厳しさが伺えるドラマでしたが、過密スケジュールの中体調管理はどのようにされているのでしょうか。体調を崩されませんでしたかというご質問でございます。 사실은 이 작품을 하면서 좀 많이 아팠었던 것 같아요. 춥기도 추웠고, 그리고 작품 중간에 사실 좀 교통사고가 난
났었어요. 그래서 좀 많이 체력적으로는 굉장히 극에 달했던 작품이었는데 잘 먹어요. 일단 먹는 거를 굉장히 잘 먹고 그리고 잘 수 있을 때 최대한 많이 자는 게 조금 도움이 되는 것 같더라고요. 그리고 내복. これ重要です、男としてはね。どういう下、そうですよね。どういう下着発汗によっても。それ全然女子にはわからない視点でした。どういうふうに違うんですか？まあ、なんて言うんでしょうね、チャンクさん、安定性と言えばいいんでしょうかね。笑われてますよ、僕、本当に。 네, 추워서 그냥 보온으로. 僕下着はただ寒いから保温用に着ただけです。ということでね、僕が本当バカでした、ね、申し訳ございません。はい、失礼いたしました。はい、一気に振り返ってまいりましたが、田代さんいかがでしたでしょうか？はい、私は今日の左側に座っているので、エクボがたくさん見られてすごく幸せでした。なるほどね。ちょっとこっちだけ向いてもらっていいですか？はい、ありがとうございますね。ヒューヒューっていうね、ありがとうございます。でもまあこのドラマを通じて本当にシチャンウクさんの魅力それぞれ全然違うと思いますので、もっと深くね機会があれば何度も見返してほしいですね。今ね聞いたチチャンウクさんの意気込みとかそういった思いをね、またこう考えながら見ていただくとまた感動度が違うんじゃないかなというふうに思います。はい、ということでございました。チチャンウク主演「僕らのイケメン青果店」は10月ホームドラマチャンネルにて一挙放送。お楽しみに。 할머니가 참 이름 잘 지으신 것 같아. 태양다워. いよいよイベントは大興奮の後半戦に突入。 그냥 그 캐릭터 인물에 대한 さらに新作ドラマの独占インタビューもお届けします。目が離せませんよ。 아직은 안전하다. 하지만 장담 못해. ファンミーティングで歌手顔負けの歌声に驚かれた方も多いはず。現在ミュージカルにも出演しているチチャンウクはドラマのオリジナルサウンドトラックにも歌手として参加しているのです。 사실은 조금 부끄럽습니다. 부끄럽고요. 글쎄요, 노래를 굉장히 좋아해요. 노래하는 것도 좋아하고 듣는 것도 좋아하고 즐겨서 이제 OST 한 곡, 두 곡 이렇게 부른 게 이렇게 세 곡이 돼서 이제 오늘 팬미팅 때 이렇게 세 곡을 같이 불러봤는데 너무 좋은 것 같아요. 그래서 아직 뭐 글쎄요, 뭐 제 본업은 배우이긴 하지만 가수까지는 아직까지는 생각 못 해본 것 같아요. 근데 다만 만약에 원하신다면 그리고 앞으로도 사실 저 같은 경우는 뮤지컬도 하고 OST도 쭉 부를 생각이라 또 하면 이렇게 뭐 팬분들 모여있는 자리에서 부를 생각은 충분히 있습니다. それではチチャンウクの美しい歌声からイベントの後半戦をどうぞ。 매일 이 거리를 거닐죠. 함께 걷던 이 길 혼자 걷고 있네요. 그댈 잊으려 한잠을 정해도 꿈속에서 들려오는 그대의 맑은 목소리 이렇게도 쉽게 내 가슴 속에 찾아와. 그럴 때면 나의 심장이 멈출 것 같아. 아무리 애써도 지울 수가 없는 그대의 사랑이 흘러내린 눈물로 가슴을 채운다. 남은 그대 흔적이 어느새 다가와 나를 울게 하나요.
커져가는 그대를 향한 내 마음 이렇게 해도 쉽게 내 가슴 속에 찾아와 그럴 때면 나의 심장이 멈출 것 같아 아무리 애써도 지울 수가 없는 그대의 사랑이 흘러내린 눈물로 가슴을 채운다 뒤돌아보면 늘 그랬듯이 난 항상 그 자리에 있어요 그런 바보 같은 사람이니까 이렇게도 내 가슴이 더 아파와 그럴 때면 나의 심장이 터질 것 같아 단 하루 살아도 잠시 그대 곁에 머물 수 있다면 내 모든 걸 다 바쳐 그 이름 부른다それではもう一度会えたら聞いてください해줄 게 없어 정말 미안하구나 이런 모습이라서 내 곁에 두고 아무것도 못하는 못난 남자라서 가진 게 없어 정말 미안하구나 상처뿐인 가슴에 바라만 보아도 아까울 만큼 고운 너를 감히 안을 수가 있겠네 사는 게 잠이 매겨도 너 하나 떠올리면서 이 삶을 버텨왔는데 널 두고 먼 길을 난 떠나려고 해 더 강한 남자로 널 지키게 이 생에서 안 되면 다음 또 그 다음 생에 널 찾아 돌아갈게 내 곁에 있을 것만 같아 사랑의 그 한마디를 바보처럼 아꼈는데 사랑한 널 두고 먼 길을 나 떠나려고 해 더 강한 남자로 널 지키게 이 생에서 안 되면 다음 또 그 다음 생에
약속할게 험난한 이 길 암모를 어둠 앞에 주저할 때면 나를 비춰줘 사랑한 널 두고 어떻게 나 살 수 있겠니 살아도 죽은 것 같은 이 세상 그치만 난 내 품에 꼭 끌어안고 말할게 너를 사랑한다고 내겐 너뿐이라고 OST からもう一度お願いしたら、そしてその曲の前にはですね、青のピアニストの OST から満たすという2曲をお届けいたしました。超ネクタイが似合いますね。似合いますよ。はい、可愛らしいですけれども、さあここからそんな可愛らしいちちゃん奥さんとゲーム大会に参りたいと思います。豪華賞品がありますので皆さん頑張っていきましょう。では最初のゲームはこちらです。すべて知ってるちちゃん奥の二者択一クイズ。さあ気合が入ってジャケットを脱がれましたちちゃん奥さんですけれどもね。さあそれでは皆様その場にお立ちいただけますでしょうか。よろしくお願いいたします。ちちゃん奥の素顔がわかる二者択一クイズ。最後まで正解したファンには豪華賞品をプレゼント。テレビの前の皆さんも挑戦してみてくださいね。はい、では参りたいと思います。参りましょう。1問目です。ちちゃん奥は野菜と果物どっちをよく食べる。赤野菜青果物。さあどっちでしょうか。野菜か果物かよくお考えください。いきますよ、せーのどうぞ。お、分かれましたね。赤と青そのままですよ。変えちゃダメですよ。では答えをお願いします。 과일입니다. 果物。さあ赤の方お座りください。赤の方お座りください。果物特に何が好きなんですか。 사실 저는 과일을 굉장히 좋아해요. 그래서 뭐 가리는 과일은 없습니다. 과일은 다 좋아하고요. 네. 実は僕果物すっごく大好きでして果物は全部大好きです。何でも果物好きということですね。はい、半分ぐらいの方がお座りになりました。では次の問題参りたいと思います。続いてはこちらです。第2問。ちちゃん奥は僕らのイケメン青果店の実在モデルからアドバイスを受けた。イエスかノーか。No. はいということで引っ掛け問題でした。アドバイスは受けておりません。さあでは参りましょう。3問目です。こちら。第3問。ちちゃん奥は人見知りで打ち解けるまで時間がいる。イエスかノーか。見ました。今問題読んでる間みんな一斉に赤出してましたよ。会場のほとんどがイエスを選択。さて正解は No. イエスです。はい。やっぱり時間かかりますか。 네, 사실 조금 시간이 걸려요. 제가 낯을 많이 가려서 시간이 좀 걸리는 편입니다. はい、少し時間がかかります。僕は人見知りをする方なので親しくなるまでは少し時間がかかる方です。はい、ということは今日はもう奇跡的に皆さんとフレンドリーに接しているということでしょうか。 거의 그렇다고 할 수 있죠. もうほぼ奇跡と言えますね。ほぼ奇跡と言えます。はい、じゃあ次参りましょう。続いてはこちらです。第4問。ちちゃん奥のリラックス法はお風呂に長く浸かることだ。イエスかノーか想像しながら
えてみて。ノはい、赤の方お座りください。ノーで正解はノー。リラックス4はそうすると何でしょうか？ 저 같은 경우에는요, 사실 욕조에 들어가 있는 것보다 그냥, 침대에 누워있는 게 좀 더, 네, 릴렉스가 되는 것 같아요. 僕の場合にはお風呂に入るよりもベッドの上で寝転がる方がリラックスできると思います。なるほどね。さあ、では最後の問題参りましょう。5問目です。では最終問題。チチャンウクが役者を志したのは高校1年のことだった。イエスかノーか。まさに最終問題にふさわしい超マニアックな問題。でもチチャンウク通なあなたならきっとわかるはず。どうぞ。半々ぐらいでしょうかね。では答えをお願いします。ノはい、赤の方お座りください。の、そうするといつですか？ 고등학교 2학년 말에서 고등학교 3학년 올라가는 사이에 네, 진로를 바꿨습니다. 高校2年の終わりから高校3年に上がる間です。1年生ではなかったということですね。さあ、残っている方どれぐらいいらっしゃいますか？はい、手を振ってくださいね。カイバイボ。お、チョキ。クイズに正解し見事最後まで勝ち残った幸運なファンにはチチャンウクとの甘いツーショット写真がプレゼントされました。テレビの前の皆さんはいくつ分かりましたか？はい、参ります。花トゥーセ。はい、ということで以上すべて知ってるチチャンウク二者択一クイズの時間でございました。チチャンウク主演最新ドラマ「青のピアニスト」。大手楽器メーカーの会長を父に持ち何不自由なく育ったイナは突如現れた天才的なピアニストの兄とグループの後継者としてまた恋のライバルとして対立していく。果たしてイナとはどんな人物なのか、その役どころを本人に聞きました。이나라는 캐릭터는요, 굉장히 열등감에 쌓여 있고, 정말 어렸을 때의 상처, 엄마한테 버림받았다는 거, 그리고 자기가 사랑하는 사람한테 버림받았다는 거에 대한 상처와, 그리고 자기가 정말 열등감을 느끼고 있는 그 형에게 그 자기의 소유의 것들을 뺏겼다는 그런 감정이죠. 그런 열등감이나 피해의식으로 정말 둘러싸여져 있는 아이고요. 그런 열등감으로 인해서 자기의 삶의 방향이 결정되는 친구예요. 그래서 더 연기하기에 더 재밌겠다라고 생각을 해서 제가 출연 결정을 했었고요. 그래서 아마 드라마가 진행됨에 있어서 형과의 마찰이나 그리고 또 엄마와의 불화, 그런 그 캐릭터의 갈등이나 그런 인물 간의 갈등, 그런 것들로 이제 그게 진행이 되는데 정말 재미있을 것 같아요. 늘 네 편인 아빠가 있었고 할머니가 있었고 그 다음엔 열 손가락이 있었으니까. この作品でチチャンウクはこれまでの純情なイメージとは一転、嫉妬や憎悪に満ちた青年を演じ、演技の新たな一面を覗かせました。それではイナを演じるにあたりどんなところに気をつけたのですか？ 그냥 그 캐릭터 인물에 대한 생각을 좀 많이 했던 것 같아요. 이 친구의 자란 환경이나 그 인물 간의 관계만 솔직히 생각해도 사실 그 인물 간의 관계가 아마 캐릭터가 아닐까 하는 생각을 가끔씩 하는데, 그래서 좀 고민을 많이 하고 촬영에 들어가기 전에도 계속 좀 생각을 많이 해요. 이나라는 인물이 그 상대방을 얼만큼 싫어하는지, 얼만큼 미워하는지, 왜 미워하는지에 대해서 계속 생각을 하고 고민을 했던 것 같아요. では
実生活では母親とはどんな関係ですか？ 저요, 사실 뭐 동해처럼까지는 아니고요. 그 다손가락처럼은 또 절대 아니고요. 그냥 친구 같아요. 되게 엄마하고는 되게 가깝고요. 되게 또 친해요. 되게 친해서 장난도 많이 치고 뭐 때로는 애교도 부릴 때도 있고요. 뭐 그렇게 지내는 것 같아요. 愛されてるって実感ありますよね。 네, 그럼요. ここで彼に日本の男性は恥ずかしさゆえか母親を遠ざけたりする傾向があることを伝えると 왜요? なんでですか？ 글쎄요. 이거는 정말로 제가 고등학교 2학년 때 역사 시간 이외에 정말 어려운 질문인 것 같습니다. 먼 나라 이웃 나라 책을 다시 봐야 될 것 같은 느낌이랄까? 네, 근데 그거는 정말 저도 처음 알았어요. 왜 그럴까요? なんだか困らせちゃったみたいですいませんちちゃんくさん、その謎の答えは次回までに用意しておきますね。では続きましてこちらのコーナーです。ちちゃんと夢の共演、今日は私がヒロイン。はい、相変わらず拍手なし。私がヒロインって私じゃないですから、まずはいお願いします。安心してください。さあこれからですね、ご来場の皆さんに女優さんをやっていただきたいと思います。チジャンクさんと夢の共演を果たしていただこうと、これからですね、今日は主演作品の笑ってトンヘ、ベクトンス、そして僕らのイケメン聖歌店の中からある名シーンを用意いたしました。ということで女優さんが3名必要です。はい、必要ですよね。一人じゃ演じられませんから。はい、 네, 꼭 여배우가 필요합니다. はい、必ず女優さんが必要です。はい、今日中には男性のお客さんもいらっしゃいますけれども、万が一男性が当選された方には女優になりきっていただきます。はい、よろしくお願いいたします。さあそれではですね、これから抽選でまずその方を決めたいと思います。抽選で当たった幸運なファンがステージに登場。この後憧れのスターチチャンウクとの夢の共演です。いらっしゃいますか？はい、おめでとうございます。それではまずはですね、お一人目の方からお招きいたしましょう。こちらにどうぞ。はい、どうぞどうぞどうぞ。はい、そうですよ。はい、他誰がいますか？はい、こちらどうぞ。はい、はい、お名前教えてください。僕のマイク一周だけ振り向いて彼と目を合わせていただくのやめていただけませんか？はい、お名前もう一度お願いします。宮脇民子です。タミコさん、はい、タミコさんは今日どちらからですか？埼玉からね、本当に僕の方見てくれませんけれどもね。いや、いいんですよ、いいんですよ、せっかく上がったわけですからね。はい、さあということでまずはこちらを演じていただきたいと思います。 VTR ご覧ください、どうぞ。会場からは羨ましがる悲鳴が。笑ってトンヘ127話から。 내가 동시 사랑하고 있구나. 그것도 아주 많이 사랑하고 있구나. 동시, 나랑 결혼해 줄래요? 씨. 내일 모레, 아니 오늘 당장이라도 할래요. 나 동현 씨랑 결혼할래요. 고마워요, 동시. 동현 씨.はいさあ、まあどこまで演じるかは私は知りませんけれど、適度なところでカットさせていただきますのでね、私が今日は監督を務めさせていただきます。ブランクはありませんので今日椅子用意いたしました。はい、こちらにお座りいただきまして、じゃあどうぞお座りください。はい、そちらですね、お座りいただきまして、さあね、僕と結婚してくれるというふうにおっしゃいますので、セリフ通りでもいいですし、ご自由に
アドリブで構いません。はい。嫌だったら嫌だと言っていただいても構いませんし、他に何かね、セリフがありましたら。さあ、それでは、着手準備、手すみか ?OK ですか？さあ、参りましょう。いきます。レディー、アクション。나랑 결혼해 줄래요? 僕と結婚してくれますか？さあ、ここで。はいはい、カットー。ずいぶんシンプルに、はい、終わっちゃいましたけど、どんな気持ちですか、言われて。緊張しますよね。もうなんて答えていいか分かりませんでしたよね。でもあれですよね、先ほど VTR 見てて、うわ、ここまでやっていいのかしら私って言ってましたけど、そんな余裕なかったですよね。いざとなったらないですよ。はい、ということでどうでしたか、演技 OK ですか？ 되게 수줍어하시는 그 모습이 너무나도 좋았어요. なんかすごく恥ずかしがっているその姿がとても良かったです。恥ずかしがってる姿が良かったということで良かったですね。はい、はい、お名前教えてください。佐藤和沙です。和沙さん、はい、和沙さんは今日どちらからですか？神奈川から来ました。神奈川から来ました。さあ、和沙さんに演じていただくのはこのドラマです。どうぞ。これでお尻で付き合ってもらいますからね。はい、これですよ。僕らのイケメン青果店第13話から。난로가 아무리 따뜻해도 이 태양만 할까? 지금 이 손 난로 때문에 따뜻한 거거든요. 그럼 하나만 선택해요. ここ聞きます。 난로를 줄까 아니면 이 손을 ス 줄까? トーブがこの手か。手がいいわっていうふうに答えます。カズさんの好きな答えでいいですかね。手じゃなくてもいいですよ。ストーブでもいいし、いいですし、もう何でもお任せしますんで、ここはアドリブでいきましょうか。それでは椅子をお願いいたします。はい、こちらにお座りいただきまして、先ほどのお尻のどつき合いからまずしていただいてですね。じゃあ勝田さん、こちらの、はい、お座りくださいね。程よい感じで付き合ってください。お願いします。はい、では参りたいと思います。着手準備手すみか？はい、参りましょう。いきます。レディーアクション。随分、あ、いいですね、いいですね、いい感じですよ。いい感じですよ。난로를 줄까 이 손을 줄까? さあ、暖炉がいいか手がいいか。そう。はい、カットー。いやいやいや、ありがとうございます。ちゃんと損って韓国語でね、手ですっていうふうにおっしゃってましたけど、緊張したでしょ。でもなんかお尻いい感じで付き合ってましたよ。緊張と不安とともに幕を開けた日本で初めてのファンミーティング。ファンと共に作り上げた楽しいイベントもいよいよフィナーレ。最後はチチャンウクからファンへ送るラストメッセージ。さあ、ということであっという間にもうお別れの時間が近づいてまいりました。では最後にですね、チチャンウクさんから今日いらっしゃってるファンの皆さんにメッセージをお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。 일단은 이렇게 먼 길까지 네, 저를 보러 와 주시러 온 여러분들께 너무나도 감사하고 네, 너무나도 고맙습니다. 그래서
앞으로도 더 열심히 활동해서 더 좋은 모습, 네, 그리고 즐겁게 같이 많이 봤으면 좋겠습니다. 네. 皆さん今日は来てくださってありがとうございます。これからもよろしくお願いします。日本で初めてのファンミーティング。チチャンウクの思いはファンに届いたのだろうか。一日を振り返ってもらった。 글쎄요. 일단 이번 팬미팅은 제 첫 팬미팅, 일본에서의 첫 팬미팅이었기 때문에 일단 우선적으로 저를 소개하는 자리였다고 생각을 하고요. 그래서 이제 제가 했던 드라마들 소개와 그리고 제가 노래 부르는 거, 제가 어떤 사람인지, 그리고 퀴즈를 통해서 또 제가 어떤 사람인지 이렇게 소개를 하는 자리였던 것 같아요. チチャンウクにとって日本のファンはどう映ったのか。 사실 한국에서는 아직 이렇게 규모 있고 그러니까 좀 체계적인 팬 미팅을 못 해봤었던 것 같아요. 그래서 이번에 일본에서 처음으로 이렇게 규모 있고 정말 노래도 부르고 이런 팬 미팅을 처음 해봤는데 나름 너무 정돈되어 있었고요. 너무 좋았고 반응도 너무 잘 해주시고 그리고 사실 같이 계셨던 MC분께서도 너무 잘 도와주셔서 오히려 더 분위기가 더 화기애애하고 좋지 않았나 이런 생각을 했었습니다. 오히려 더 이렇게 많이 뵈면서 좀 더 가족 같아지면 좋지 않을까 이런 생각을 했었던 것 같아요. ありがとうございます。そしてこれからもよろしくお願いします。そう、今回のファンミーティングの本当の目的、それは日本のファンとのファーストタッチ。美しい歌声と絶え間ない笑顔、ファンと共に作り上げた今日という初めての日を決して忘れることはないだろう。これから先どんなドラマでまた舞台で私たちを楽しませてくれるのか、そしてまたファンミーティングでとびきりの笑顔が見れる、そんな日を願って。 오늘 정말 즐거운 팬미팅을 했는데요. 내일도 이제 일단 오사카 팬미팅이 남아있기 때문에 일단 들어서 오늘 좀 쉬고요. 조만간 또 이렇게 좋은 기회 있어서 더 많은 분들 만나뵀으면 좋겠습니다. 네, 더 좋은 모습으로 또 봬요. 네, 감사합니다.チチャンウク出演ドラマの直筆サイン入りオリジナルサウンドトラック CD を番組をご覧の2名様にプレゼントいたします。